実は終わったりしない昇竜拳。そう、相手は剣。さあ、どういう戦い方をしてくる方なんでしょうか。いやー、出なかった。いやー、お互いに出ない。投げる。おっ。ま、これはいいでしょう。暴れちゃって。当たるね。投げる。暴れてくるか。いやー、もうちょっと下がんなきゃダメだね。ん、投げはきつい。あいやー、飛びはきつい。飛びはきついってか飛べない。どうしよう。うわー、足りてなかった。うめっちゃ今ごまかしたな。こういう勝ち方ちょっと危ないからやんない方がいいんですけど。中段行こう。僕当たる。なんでヒヒヒョーパンが出ないの。助けてー。結構マジでどうしよう。あぶね。あー、届かねえか。これはいつものぼったくり。暴れてこなかった。まあいいでしょう。なんだ、痛い。さすがに終わったんじゃないの。よいー。あそこの引き強パンが出なかったのが悲しいね。まあでも、おいー、バーンアウト中であればインパクトが強くなっちゃうぜ。よーし、次はね、コンボミスしないように気をつけたいですね。さあ、ここからコンボミスには気をつける。遅い。あー、マジか、投げじゃなかった。これどうしよっかな。いやー、やめてー。これだったら最初から暴れちゃった方がいい気すんだよな。お、間に合ってるね。ダメよー。中段行こう。なんだー、たまにあるけど。あ、これ当たんねえか。うわー、痛い。あ、間違えた。いやー、ごめんなさーい。いやー、これはもったいなさすぎるぜー。ちょっと朝が当たんないと思わなかったな、OD 昇竜。うーん、どうしよう。痛い、飛べない。こういうのは、あー、これは差し返し。オッケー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 。まあ暴れ上等、これは大丈夫大丈夫。あれマイナス4あるんだよね一応。これは差し返し、おとなしくインパクトいくか。オッケー、ゲージ温存に行こう。ここがせっかくだから。これで先飛び行って投げる。よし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 。若干危ないんですけれどもね、まあ、SA ゲージはやはり使いって痛くなかったんで。怖っ、甘い。やめろ。これとゲー投げる。大ボス昇竜拳ダメ。そろそろ暴れてくんじゃない。オッケーオッケーオッケー。これさ、実は終わったりしない。これ全然あるぞ。終わる終わるぞこれ。うわー、おいすぎでしょう。あまりにも減っている。びっくりした。大型パニッシュカウンターからこの減りですか。いや、まあこのこの火力別に強化前から出せた火力ではあったけど、それにしたって減りすぎだったな。いや、これはちょっとタカシの恐ろしい一面を皆様は見れたのではないでしょうかね。ちょっと変な笑い方しちゃってお腹がちょっとつりそうです。はい、というわけで、本日の動画は以上となります。最後までご視聴いただきまして、ありがとうございました。皆様この試合をどう評価するでしょうか。コメントいただけると大変助かります。そしてチャンネル登録と高評価をですね、ぜひともよろしくお願いいたします。タカシのこの火力やべえだろって思った方はですね、ぜひとも、チャンネル登録と高評価をよろしくお願いします。では、お疲れ様でした。ちょ、びっくりしたわ。実戦であそこまで減らせるとは思わなかったよね。超えていけばいい。 Good night.